どうもプロボーラーのスターです。今日はですね、小林プロと最新ボールで同じレーンコンディションで対決第8弾をねやっていきたいなと思うんですけども、前回第7戦またまた負けてしまいまして、なんとですね2勝5敗ということでもう惨敗状態なんですね。今回はもう負けるわけにいかないのでしっかりとね点数打っていきたいと思います。で、今回小林プロに指定していただいたレーンコンディションは全日本大学選手権大会のレーンコンディションなんですね。私も学連出身者ですので、この大学選手権の学連の連だけをねちょっと負けるわけにいきませんので、しっかりと頑張っていきたいなと思います。そして学連のね思い出もちょろちょろ話しながら上げていきたいなと思いますので、皆さんその辺もご期待ください。はい、それではね早速1ゲーム投げていきたいと思います。ぜひご覧ください。どうぞ。はい、それではね早速1ゲーム投げていきたいなと思います。今回ねちょっとね喉ガラガラになってるんですけど、全然風邪ではありませんからね。先日オレンジボール様でねチャレンジさせていただいたんですけども、ちょっと騒ぎすぎてしまって喉が枯れてしまってる状態ですけども、聞き取りにくいかもしれませんけども、皆さん聞いていただけたらなと思います。それではね早速1ゲーム投げていきましょう。全日本大学選手権大会、めちゃくちゃ思い出に浸りながら投げていきたいなと思います。まさに過去の栄光ですね。はい、じゃあ頑張っていきましょう。はい、お、いいんじゃない、来たんじゃない、来たんじゃない、あー、おー、オッケー、ラッキー。やっぱね大学選手権大会のレインコンディション私に合うかもしれないですよ。スピード 43.4 キロですよ。もうね合うというかね相性がいいのかもしれないですね。私あの同志社大学出身なんですけども、なんとね4年生の時にこの大会ねチーム戦で優勝したことがあるんですね。もしかしたら過去でね優勝した大会の中で一番嬉しい大会やったかもしれないですね。やっぱりねこのチームでみんなで成し遂げたっていうのがね、いまだになんかこう体のねなんていうんですかね心の奥底に残ってるんですよね。もう優勝した時ね、もう後にも先にもあの1回じゃないかな、あんなに号泣したの。学連っていうのはねいいですよね。はい、じゃあねもうちょっと思い出に浸りながら2フレーム投げていきましょう。よっしゃ、なんかね飲みに行きたくなってきましたね。飲めませんけどはい、行きましょう。レーンコンディション41フィートですよね。はい、1対3なんでそこそこ難しいですよね。行きます。はい、どう、ちょっとローテーション入れました。 OK、ああよかったよかった。さっきちょっとね縦身に回転に行き過ぎましたんで、ちょっとローテーション入れた奥でね曲がるように投げました。いやそれにしてもね本当あの優勝はねもうマジでね奇跡でしたね。優勝できると思って正直ね1ミリも思って行ってなかったんですけども、私一人じゃなかったかな、ボーリングを、まあ、小さい頃からやっていたっていうのね。でその他の子はねもうみんな本当に大学からボーリング始めた子ばっかりで、で同じ開成にね一人ねなんかもうその大会でもう奇跡的なぐらいねもう本当に大奇跡って言ったら申し訳ない、大爆発した子がいてね、なんとね10人打ちで15ゲーム投げてねアベレージ240叩き出したんですよね。本当私の同級生ですよ。で私がアベレージね227だったかな。私たち同志社大学のこの2人だけがねピタッとレーンコンディションにマッチしたんですよね。他の子はね大体2回生の子とかが多かったんですけど、うちのチームはねスペアとか何とかしのいでくれて、もう本当にもう奇跡の本当に優勝だったんですよ。で最後のね、まあ、あの3ゲームもですねもう私たちも初めての、ね、経験ですから、チーム戦でそんな、ね、上位に行くっていうのはね、まあ、当時は函館大学だったり京都産業大学が圧倒的な力を誇ってましたからね、最後の3ゲームを残して確かねもう450点ぐらい空いてても我々もさすがに優勝できるだろうと思ったんですけど、終わったら確かね10何分差もうそれぐらいの差だったんですよ。あれはね本当奇跡でしたね。いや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 、この大会ね本当思い出に残ってる。はい、行きますよ。はい、どう、いいんじゃない、いいんじゃない、いいんじゃない、ふぅー、いい感じいい感じ。いややっぱりなんか思い出に浸りながらいいですね。なんかこういうのをね学連の人だとねまたなんていうんですか、一緒に食べながらボーリングしたいですし、でやっぱなんかねご飯食べながら喋りたいですね。この学連のねこういうのっていいんですよ。私もねやっぱりこうジュニアからやっててボーリングやっててね、正直大学行って部活でボーリングっていうのにねあんまり最初馴染めなかった部分はあるんですけど、もうねなんやろ3回生4回生の時はもう楽しくてね、特にで4回生のもう卒業する時には最後の大会の前ホテルでねなんか思い出に浸りすぎてなんか泣いてましたもんね、こんな性格なのに映画とかであんま泣いたことないんですけど、そういうのではねなんかね感極まるんですよね。はい、じゃあ行きますよ。あ、ちょっと立てすぎたか、大丈夫か、うわしゃー、オッケー、よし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 、あの時の大学生のあの時のボーリングをちょっと思い出して投げないとね。
あの時何やったかな、ボール。あのうちのね、その同級生アベレージね240点叩き出した子はね、私が挙げたねザワンのスペシャルエディションだったと思うんですよ。私ね、名前ね何やったかな、ポイズンとかいうボールやったような、赤い、なんかそんなんなかったかな。ねもう当時だから全然覚えてないですけどね、名前まではね。いやいやいや、懐かしい。この学連でボール活動してほしいですよね。はい、じゃあ行きますよ。はい、いいんじゃない、これもいいでしょ、いいでしょ、いいでしょ、はい、よいしょー、来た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 、嬉しいね。あ、なんか思い出に浸りながらボーリングしてたら、なんか5フレまでストライク続いてますよ。なんかほろ酔い飲みながらボーリングしたくなってくるなんかね、よくないっすか、なんか学連出身者だけでなんかね大会とかするのも。まあ学連入ってなくてもね、大学生の時にしっかりボーリングやってたりとかね、まあそうするか、そういうのしてた方はね、なんか OB 会だけで集まってボーリングとかちょっとしてみたい。なんかすっごい楽しそうよっしゃ、行くよ。大学選手権のレーンやからね、学生の子に見てもらってるんちゃうかなと思うと、なんか集中できますね。はい、じゃあ行きますよ。あ、これもいいんじゃない、いいんじゃない、いいんじゃない、おー、やばい続いてる、いいね、いいね。常にねこう見られてる緊張感の中投げていくのがいいんじゃないかな。わ、いつの間にか6個も続いてる。このね大学選手権自体は11月28日から行われそうなんで ね、なのでもう本当に直近な大会なんですよね。なので小林プロこれを送ってきたんでしょうね。小林くん自体大学生の時ボーリングしてたのかな、ちょっと分かんないですけど、よっしゃ、まあまあいいや、この辺はね。はい、7フレいきましょう。ストライク続いてますしね、ちょっと集中して、はい、いきますよ。パッと8枚目ぐらいローテーションちゃんと入れて、はい、いきます。ちょっと打ちたけど大丈夫、あー大丈夫、いやーった、あー悔しい悔しい、もうせっかくここまで来てたのに、これでまたもうこれまた負ける可能性出てきたんちゃう。だってなんかね外意外といい感じなんですよ。小林くん外強いもんな、なんでもうまたこのパターン、まだ早いですよ。明けましておめでとうございますわ、もういくらなんでもね。はい、行きます。倒れへんよな、飛べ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 、飛ばない飛ばない、残念。いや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 、やばい、ここまではすごいなんか思い出に浸る余裕があったのに、思い出に浸る余裕がなくなってきました。もうだってあの人ね、前回ね、あの人って小林プロのことそういう言い方したらあかんね。だって見ました、スペア2回も最初見捨てたんですよ。そっからもうブワーってストライク続ける男ですよ。あの人ね逆境に強いんですよ、逆境に。私もそうならなきゃいけないんですけどね。いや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 、ダメダメ、ここからまた巻き返しますよ。でもなんかレーンコンディション難しいような簡単なような、よくわかんないな、ね、長さも中途半端やしね。でも各ローテーションをちゃんとつけて8枚目ぐらいを投げればなんとかなりそうやね。はい、行きます。あー、やばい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 、あー、ラッキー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 、 OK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 、 OK、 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 まあちょっと外にね手前から出しすぎて、で縦回転にちょっとしすぎちゃいましたよね。でもちょっとスピードコントロールがうまいこと言ってましたね。あ、これボーリング大事ですからね。やっぱりこうスピードでねこう合わせていかないと、たまにね、ボール抜けちゃうとかね、どうしてもこっちのレーンだけ抜けるっていう方とかいらっしゃる、いうこと多いんですけど、でもねそういう方の多くはやっぱこうスピードをねコントロールしきれてないところありますよね。やっぱり私自身も抜けたとかと思う時ありますけど、こうスピードがちょっと速くなってしまったりっていうのが顕著に見られるので、やっぱりねスピードはそのレーンに適応したスピードで投げてあげるということが非常に大事ですね。はい、じゃあ行きましょう。あー、やばいやばい、打ちた打ちた打ちた、おー、危ない。外ミスをした時に次の投球では打ちミスをしてしまう。外田さん内田さん来ましたよ。でもこのダブルはでかいよ、でかいでかい、うん、やっぱり相性がいい、やっぱり相性いいね。やっぱりね学連出身者としてね、小林くんは確か学連出身者ではありませんから、この学連のレーンだけは負けるわけにはいかない、ね、私も名門同志社大学の OB としてね、ね、OB の同志社大学の子たちも見てるかも分かんないですからね、これはもう負けるわけにいかないですよ。まあ、8枚目ぐらい投げて同志社の子、ちゃんと外向いてね、はい、行きます。
あーやりすぎた、やりすぎた、大丈夫？よかったよかった。ちょっとロフト気味になっちゃいましたけど、あーあー言ってますけど、ストライクが続いてる。これはなんとか勝ったんじゃないかな、小林くん。ねえ、これで負けてたらもうマジでやばい。本当にやばいっすよ。どこまで強いんっていう感じになっちゃいますよ。やっぱ IQ 最強。めっちゃいいボールですよ。ね、合ってるんじゃないかな、それにね。41フィートやし、先暴れられたらきついですよね。でもそんなやっぱり暴れないんで、ポケットにこう収まってくれますよね。じゃあ10フレ2投目いきますよ。いやー、あの7点惜しかったな。じゃあもう一発しっかりいきましょう。はい、8枚目ちょっと膨らまし気味でね、エッジは止まりますからね。いきます。あはは、やばいやばいやばい。おお、いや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 、ちょっとひどい投球を見せてしまった。腰砕けてしまった。あ、危ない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 。はい、じゃあまあスペア取りましょう。はい、いきます。今のちょっとひどかったな。いやでも250で終わっちゃった。260まで行きたかったけども。はい、じゃあまあスペアしっかり取ります。大丈夫でしょう。はい、 OK。 よっしゃよっしゃよっしゃ、とりあえずねなんとかなりましたよ。1ゲーム投球いたしましたけども、54点で終了いたしました。これはなんとか小林くんにも勝てたんじゃないかなと思います。いや、これで負けてたらマジできつい。でも逆境強いからね、どこまで点数伸びてるか分かんないですけども、もう本当に信じてね、もう小林くんの動画見てみたいなと思います。本当に何してもこの IQ ね、この大学選手権大会の連行2勝目にもねかなり合うんじゃないかなと思いました。でね、中は多いですすごくあるんですけど、外側はやっぱりちょっとしっかり返ってくる感じがあったので、安心して出しに行けるような気もしますよね。私のイメージではね、まあ、8枚目ぐらいのスパットを通してね、5枚より外にボールが出ていくような感じで投げていけば、なんかポケットに収まりますしね。で、まあ、縦回転にちょっとしすぎてね、奥のピンとかが飛びが甘くなってしまったりもするので、やっぱり多少ね奥が返ってくるように、角度ローテーションを入れながら、ローテーションというのはね、周回遅れ曲がるような回転にしながら投げていくと、まあ、そういうイメージで投げていると、まあ、高スコアが出ましたんで、まあね、28日から大学選手権始まるそうですので、皆さんねそちらの大会も注目していただいて、そして IQ ツアーピンク、こちらもね準備してこの大会に持って行っていただけたらなと思います。あのライン通り IQ いいよ、大学生ね、すぐ用意してね。それではね、今回はこれで終わりたいと思います。今回も内容良ければ高評価お願いします。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。バイバーイ。